先週はありがとうございました。ユバーバだよ、ユバーバだよ。私この役職引くとだいたい役に立たないで終わるんで、何かして終わりますね。ああ、え、何して、え、もうぜーねえ、あら、あの詩人さんが、あの、私この役職だいたい役に立たないで終わるんで、何かして死にますねって言いながら、多分私をセリフで打ってる感じ。どっち切った俺か。あー、なるほどね。多分ないか。そうだな、そっち詰めるか。うん、セリフでお嬢が切られたってことね。はい、CD ライターです。それはセット的にも明確、明確です。うん、目の前なんか他に怪しい感じの人いた？ライターとか他いないの？ライターの人とか。いやいや、いないんだ。じゃあライターが、じゃあセリフ確定なんで、うん、じゃあスキップしますか。怪しいことなかったかい？特になんもないし。誰も怪しいやつはいないですわ。よかったよかった。よかったー。なんだ、何かして死んだけど。それが分かったらオッケー。ちょっとつっちゃったんだもん。ね、ちょっとそれだけがちょっとあれだけど、まあ。それだけ、ちょっとちょっとみんなよく見てよ。よく見て。よく見て。え？何？ヘラサカメカモフラージャと一緒やん色。あはは、紛らわしいですわ、ほんとに。そういうところあるから詩人さんも間違えちゃったんだよ。確かに、まあしゃあないね。みんな見てよ、みんな見てよ。え、なになになに、チワンの口お腹にあるんだけど。なんでだよ、ほんとだ。お腹なんだ、これ。これでここ大きなくね。ちょ、みんなみんな、え、なになに、なに、あ、夏日と瀬戸の服装一緒じゃん。あー、ほんとだ、全然気づかない。見ません、見ません。よしじゃん。あれ、なんで全員スキップ入れてんのに。あれあれ、なんかあれなんかスキップの色変じゃないですか。あれ、ズズスキップの色バグってるよ。ズズさんってるよ。うーん、あれ、うーん、呪われてるんだね。え、これあと、あの、夏ピョンとしかすれ違ってないから夏ピョンなんだよね。もう会ってないよ、俺会ってないよ、俺。あの、救われた命を君らは、ほら。あ、やだ、もうやだ、もう、すごい。え、どれだったんです、すごいすげー。わかんない。すごい。また来たか。魔女か、またじゃあお前。違う。なんだじゃあ。占いチャレンジします。お願いします。ムキコに、これで4分の2、熱っ。お、白いな。だいぶ発言が。発言がだいぶ白いな。ベントタスク。からの金庫で終わり、金庫でラスト。お、白いな。いけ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 。3分の1、さっき引けなかったから、なんならもう3分の2。何がいけてあげよう。1、2、3、きたー。占い師です、瀬戸占います。あ、見て見て、瀬戸は苦しいです。もったいない。もうただのクルーです。もうお前、もう本当にやめとけ。だってお前クルーも何もしないでついてくるから怪しかったんだよ。ついてくる方が白いだろ、逆に。まあ確かにな。お前、まもしかしたらアーソニストかもしれないじゃん。せーの、です。終わった。お前終わった。お前なんかについて書けなかったわ、クソが。お前がなんかちょっと怪しかったんだろうかよ。怪しくねえだろ、最悪だろ。怪しいなって言ったけど。聞かれ、一つぐらい。せーの、って言ったけど。こんにちは。ポンズさんと一緒いたから、あ、じゃあ釣ればよかった、スキップしちゃった。シュネさんの声がする、なんで。あれ、瀬戸くんの声するの、なんで。あれ、ヤッホー、ヤッホーってことは一緒の場所に置くね。あ、そういうことだね。一緒のとこに湧いた、やった、一緒のとこに湧いた、やった、嬉しい。一緒のとこに湧いた、ね、ジュネちゃんと一緒に。プロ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 めっちゃペロペロしてるけど、なに。僕はペロペロ星人です。これ何？これ何？ペロペロすることに気概を感じます。ペロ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 星人。ああ！ペロペロ星人死ぬ！シエルさん！え？死んだ？え？早くね？あら。これ。あらあら。なんかシエルさんペロペロして死んだんだけど。え？どういうこと？え？シエル
シウネさんを舐めて死んだってことですか。なんか研究室でシウネさんずっとペロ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 ってしてなんかペロペロして死んだんだけど。何それ。怖い。舐め回しになってことですか。違う違う違う。停電中だったんですよ。のタイミング。シウネさんの後頭部に毒出ちゃった。二人って何してたの？二人っきりで。うん、俺とインポスターがミサトランド、インポスターでどっちでグッチ雄三でミケランジェロアシュラの上位級どっちがパンチェッタージローラモかっていう勝負をしてたけど、俺が引き分けでトーナメントで決勝戦で行こうかなと思ったところに入会戦が出てきてどうしようかなって考えてたらリンパ戦やめた方がいいよっていうブッシュ大統領がこんにちはって肘からね万年筆を取り出したっていう状況だったんだけど、まあそこはやめた方がいいよねっていう。よマラソン疲れちゃうけど疲れちゃうけど俺今日よいしょおー最初よ回線に負けるんじゃねえよよよ回線よ回線やれば一回線ボーイみたいに回線してしまうぜよならば倍のセンス倍線でやってく回す頭の回転数よつまりそういうことだぜ 100% ぐるぐる回す脳内よ俺に知識はもうないって言われないようなはいライブ繰り返していくだぜよもう満タイよ何も問題ない感じでやっていくたびにもう逃げよう完全にマーボー豆腐、マーボー豆腐が食べたいよ。マーボー、マーボー豆腐、マーボー豆腐を食べたいよ。ナスビ、ナスビ食べたいっていう願望、アイワナビ、ワナビ、ワナビも食べちゃいな。ワナビも、はい、はい、ワナビもち、ワナビもち。え、私、あげちゃいました。ワナビもち、ちち。おお、ワナビもち。ち。バゴなんだ何人ずつ入ってるのおー最悪やつは何人死ぬんじゃんめちゃくちゃ持ってたぜ6人死んでるやん6人死んでるわぶっ飛ばされるぜよなんで前入ってきたんだなんで前入ってきたんだどういうことお前なんで前入ってきたんだいやシールダーでシールダーで防げるかなと思ったけどダメなんだねバックマンは防げないっぽいわダメっぽいね全然ないやん急に前入ってきたびっくりした全然防げてないじゃん。